幻冬の話は脳を燃やす。どれだけ燃えているかわかりますか？最後のグリッドの終わりに、主人公は最後の瞬間に目覚める。最大の敵が自分の味方にいたことに気づくと、僧侶は死んだ。ピピンは死んだ。私が護衛したカルパだけが無事にコントロールセンターに到着し、すべてがうまくいっているように見えるので、問題がありますよね。でも本当でしょうか？この作品は内部から公開までの風です。少なくとも10回見た。いつも一つの疑問が心に残っていた。だから悪役は主人公と一緒に行動するのか？結果から見ると、ヴィラン中黒カルパの目的はエソトスのスマートシティの底に到達することだった。完璧なライセンスソースコードを取得する。この世界に隠された完璧なライセンシーのソースコードのように、50年私たちは待ちすぎました。この目的だけから見てください。自殺部隊に従う方が早いのでしょうか？そしてもう一つとんでもないことが、自殺隊がスマートシティ最下層に到達。968権限者ピピンの誘拐。許可者の交際認証だけが最後の扉を開くからです。しかし、カルパは権威者です。彼女は自殺部隊のドアを開けるのを助ける。主人公が扉を開けるのを助けるように。この不快感は、カルパは自殺部隊と一緒だった。二人は知らないようだ。その背後にある真実を明らかにする。劇中で殺された男が誰なのか知りたい。演劇の始まり。連邦政府はブループラネットを破壊している。しかし、最後の自殺部隊は内部の幽霊の助けを借りて、スマートシティの成功。そして968号の権限者ピピンを誘拐した。鬼も知っている。ブループラネットのリストに載っている賢者たち。彼女はスマートシティの科学者で40歳くらいの女性です。ピピンが誘拐されたから、ピピンが殺される可能性を考えると、2度目の復帰を成功させる。304号カルパに置き換えられた。彼女は連邦事務官を自称した。多くの機密ファイルを閲覧できます。こうして人々はスマートシティに到着した。スマートシティは崩壊した。スマートシティは常にロボット防衛に依存している。自殺部隊がスマートシティを占領した後、全ての守備力が相手の力となった。主人公のみが操縦できる。戦いながら前進する。たまたま自殺分隊に閉じ込められた研究員と出会った。自殺部隊を連れてきたのは、ここのコンピューターに侵入者の手がかりが2つあります。第1条は、権限者のリストを破壊し、彼らは権力者のリストを破壊した。なぜこんなことを？第2条は、彼らは完璧な権限者に関する情報を探している。パーフェクトオーソライザーの検索結果が空白です。連邦政府の情報によると、ブループラネットがスマートシティを占拠する目的は、世界伝統の停止。これによりアイダは完全に消滅した。タワーを止めるだけなら、完璧なエージェントは必要ありません。ここでの問い合わせは、主役団は事情が悪いことに気づいて足を早めた。スマートシティ2階に到着。ここは通路のがじられている。狐の助けを借りてドアを開ける。防衛隊長カードの使用権限を回復した。一時的な使用のみ。この苦境から抜け出すために、フォックスはスマートシティを取り戻すことを提案。主人公たちはコアレベルの制御室に入った後、分裂を開始。カルパは片側の部屋に行くことを申し出た。クラウディアが守った。主人公は狐。ノラは反対側の部屋に行った。主人公はなし。その後、自殺部隊の待ち伏せにあった。主人公が敵を簡単に解決する。隣の部屋からカルパの悲鳴が聞こえた。自衛のためだった。クラウディアが渡した銃を使って、敵を殺した。死者は以下の情報。普段のハイガードの研究服を着ている。前胸を撃たれたのはカルパの銃撃だった。T5 サプレッサーの論文の隣に。日付は6月26日。西暦266年。ヘガードは T3 サプレッサーの研究を行った。ここの論文は合理的です。T5 サプレッサーについても同様です。神の召使いのテーブルに現れた。それからインターホンとドアカードを持って。このドアカードは後ろのドアを開けてくれる。最後の一つは顔に結婚。見分けがつかない。本物の人、簡単ではない。代替品はない。ちょうどその時、インターホンが声をかけた。人類は大変動の前に T5 サプレッサーを開発した。私の最後の絵は講師から来た修道士ではないか。これは修道士様。私たちは3つのドアに到着した。こちらの通信も、死者は僧侶だと思わせる。しかし、主人公は疑わしい。主人公は僧侶だと思っていた。現実からやってきた権力者。修道士はエロットにサプレッサーを郵送しました。主人公はそれが現実からもたらされたと考えている。しかし死者の手元にあるサプレッサーの報告から、サプレッサーは明らかにこの時代の産物です。死者が現実からの権限者ではないという暗黙の暗示があります。しかし、急がないで、ショーはまだ始まっていない。フォックスはここでサーバーを見つけた。スマートシティの制御を取り戻すために。ノーラは彼女を守るために残った。残りは前進する。拾ったばかりのカードを使って、奥の扉を開けた。地面に血痕が見つかった。負傷したピピンを発見。ピピンは2つの重要な情報を提供する。第1条のせて、はじめには、スイサイドスクワットは完璧なライセンシーを探している。修道士の知らせを受けた後、1階に向かい、グローバルタワーを閉鎖します。青い惑星の人々があなたに何をしたのか教えてください。スマートシティで何をしているのか？彼らは完璧な権威者の鍵を見つけたいのです。聞いたことがないけど。
完璧な権力者がいるなんて聞いたこともないのに誘拐された。鍵を持って行かせてくださいが、私は知りません。その後、修道士と呼ばれる者が命じた。まずコントロールセンターに行ってグローバル中黒ビジョン中黒タワーを停止させてください。第2条、誘拐した者の中に修道士はいなかった。彼は通信の中で僧侶の声を聞いた。認証者による交際認証がなければ、最強の爆弾でも制御層の扉は開けられない。出会ったのは5人。私はインターホンから彼の声を聞いただけです。冷静に聞こえる男だと話した。自殺部隊はご存知でしょう。前日の夜、スマートシティに侵入した。世界幻想塔を閉鎖した場合、とっくに成功しているはずだ。主人公が来るまで、どちらも行動しない。完璧な権威者の手がかりを探しています。これが自殺部隊の主な目的です。完璧な権限を求めて、自殺隊が地下に向かって幻の塔を閉鎖する準備をしたとき、ピピンは目をつぶった。認証者の交際認証がなければ最後の扉は開けない。自殺部隊はピピンを見捨てた。制御室で主人公を待ち伏せ。これは全て完璧なクローズドループになります。主人公はもう疑わない。カルパの意図的なリマインダー。ピピンは毒を与えられていた。彼の健康状態を考えると、主人公はクラウディアに護衛を命じた。主人公とカルパの2人だけが前進した。そこに着いた後、最後の扉は開かなかった。自殺部隊の残りは阻害された人間になった。強力な武器の下で、すぐに脅威を取り除く。カルパが最後の扉を開く。誰かが尋ねる。なぜ主人公ではないのか。主人公は神の視点から見ているからです。ネットの人は知らない。カルパは何もない。また、ゲードの交際認証はデータベースの既存の権限者に対するものである。主人公の現在の身体はヘガド研究員のもの。データの有無は問題です。ここからわかるでしょう。カルパは自殺部隊を連れてくる能力がある。しかし彼女は一緒に行動しなかった。チーム全体を攻撃した。ついにゲソトスに到着。2度目の復帰は順調。バックトラックを発動するには先空が必要。主人公は友達を探しに行く。カルパに1時間待たせて。この時、カルパは試みを見せた。カルパがコントロールセンターに到着すると、いつでもバックアップを開始できますが、バックアップが成功すれば、先空はどうする？アントリアも言った。ギャップは現実的な計画を再構築する鍵です。カルパがバックトラックを起動する前に別空の状況を把握しなければならない。カルパ、私の仕事はあなたをここに連れて行くことです。再建計画はあなた次第です。あなたは、私は気にしないでください。私を待っている友人がいます。ここでの異常は彼女との出会いと関係があるかもしれない。ここでの異常が再建計画に影響を与えるかどうかはまだわかりません。まず彼女の状況を確認しなければならない。私が全てを理解するまで、あなたはコントロールセンターで私を待っています。一緒に行けないの？と聞かないでください。彼女の任務は2度目の交代を起こすことだった。しかし最も重要な時に、彼女はまた主人公といわゆる友人に会いに行きたいと思った。これは彼女の疑いを深めた。主人公は拒否。その後、現実世界のパロッティから通信が届く。グリッドボックスとの通信。主人公は底辺の世界がグリッドを食べていると推測する。スマートシティの底辺はすでに統合状態にあります。フォックスのコミュニケーションの鍵。彼女はブザートスのリマインダーを持ってきた。ゲソトスは私に一言も言わせてくれた。あなたが誰であるかを忘れないでください。これは主人公を驚かせる。真の敵は現実からの権力者であることに気づく。ネット上の人ではなく、最大の脅威はカルパです。コンソールに到着した時、カルパがゲソトスを操る。もはや隠さなかった。現実からの力を認めなさい。完璧な権威者になること。これで自殺隊の目的は明らかになった。彼らは完璧な権限者の手がかりを探します。カルパからの指示。しかし問題もあります。自殺部隊が幻灯を閉鎖したのは誰なのか？カルパの命令ではない。この命令は彼女には役に立たないからです。主人公がグリッドに入った時に戻りましょう。この時点でグリッドは何ですか？グリッドは仮想データの世界です。彼の死と現実は何の関係があるのか？そうですね。これは別の権威者の考えです。カルパは守護者の生死を気にしない。ネットの世界がどうなるかは関係ない。彼女は自分の目的を達成するためだけに完璧なソースコードを見つける。だから自殺犯の行動は論理的に。しかしタワーの閉鎖は馬鹿げている。これはグリッドの神の召使いがすべきことだからです。あなたは尋ねかもしれない。手がかりが見つからないからかもしれない。だから諦めたのか？以前の答え。カルパはグリッドの中の神を道具にしているだけだ。道具は自分で考える必要はない。命令に従うだけでいい。もしこの命令がカルパのものだったら、その結果はおそらくピピンの交際認証で最後のドアを開ける。自殺部隊がグローバル中黒ファンタジー中黒タワーを閉鎖。第2回バックトラックキャンセル。カルパの目的は？下には行けないかもしれません。それ自体が障害物になるのか？気絶したのか？心配しないで。これは始まったばかりです。以前の過程から推測できます。幻灯を閉じる命令大確率はカルパのものではない。しかし完璧な権威者を見つける手がかりは彼女の命令でした。ブループラネットのリストを見てみましょう。6人の修道士がいない。6人は男性3人、女性3人。エロットは青い惑星の創造者です。潜入捜査中です。クラウディアが提供した端末がオフィスのドアを開けた。復
複数のキーを考慮しない場合、エロットは連邦軍に捕らえられたと考えられている。議人はデルの株主。会議での発言から、この男はしばしば無能で怒り、恥じる。男が残っている。コードネーム錬金術師。科学者、40歳。女性側では、先生は本名を明かした。連邦軍に捕らえられやすい。賢者はスマートシティの鬼。長年潜伏していた。兵士は防衛兵。会議への参加から、ハイパースペースには入らない。おそらくまだ逃げている。なぜこれを最初にクリアするか。カルパが誰か知りたいからです。撃たれたのは誰？グレイフォックスのハッキングによる分析。修道士は誤った情報を送って会議に出席しました。修道士が現実の情報を持っていることを意味する。カルパは現実の力を与えてくれます。カルパは修道士。彼女は修道士だから。死んだ男は誰だ？ 3 人の男の中で錬金術師だけが残った。彼の正体は幻の党科学者。エロットがブループラネットを設立した時、日記があった。266年に起こった。エロットの家族は阻害された。彼は連邦政府に助けを求め、ソーシャルアカウントをブロックされた。ちょうどその時に、ハイガードの科学者から連絡があった。研究資金が必要です。この研究は抑制剤かもしれません。これでわかります。サプレッサーを研究する者は錬金術師。死者はハイガードの衣装を着ている。サプレッサーレポートがあります。すべて論理的です。死者は40歳には見えません。ピピンを見ることができます。53歳に見えますか？カルパは修道士です。死んだ錬金術師。それはすべて合理的ですか？昨日のことだ。カルパは致命的なバグを持つ修道士です。どのように主人公を監視するか。事務員として、アスラダの行動を知ることも不可能です。主人公に会った時に正確に言えます。偽の通信を送る。それは間違っています。神様の視点を持っていますか？ここに注意が必要。主人公かカルパか。グリッドで自分の役割を果たす必要があります。ファイアウォールに気づかれないように。神の視点は存在しません。主人公を監視できる。実際にはグリッドで情報を得ることができます。それはバーのオーナーには当てはまりません。そう、バグスです。ブルー中黒プラネットの本部。風が解析できなかった。当時の潜入捜査もバグスに知られていた。それだけでなく、アスラダが主役を待ち伏せした時、誰かが彼に通報しなければならない。この男はノーラとアンコールを隠したバグスかもしれない。バグスはスターアイランド中黒タワーについてだけ話した。私はあなたを見つけるために多くの努力をした。どうやってここに来たのか教えてください。それは恐ろしいことです。あの日私とロスリンはバグスさんの手伝いだった。その日アスラダが酒場に現れた後、バグス氏はすぐにアンコールに手紙を書いた。 X チームが彼を見つける前に彼は脱出することができた。我ぜ在用語ワマとバイクに乗るためのスペースを見つけた。私がアンコールと連絡を取った後、バッカス氏は言いました。私たちの通信は監視されています。ここに避難するよう手配します。ああ、舞台は長い間続いていた。なんとか何人かの主役がノボするまで待ってください。なぜ終わりに近づいたのか。風はまだバグスを捕まえていますか？最初の推測を忘れないでください。この人は主人公の近くにいるかもしれない。カルパは明らかに条件を満たしていない。2つの可能性がある。最初の可能性、バグスも現実から来ている。ネットに入る人は1人ではない。しかし2つあります。2番目の可能性、バグスとカルパは協力関係にある。カルパに仕えている。主人公に関する情報提供。最初のものは小さいかもしれない。つまり程度は無能です。情報にも問題がある。あとは本当に信じられない。でももしそうなら危機は終わらない。主人公は問題を解決した。そして今完璧な権威者のメッセージが現れました。敵がいる場合、それはまた血生臭い事件に違いない。2番目の可能性は大きい。バグスは地下工程。情報提供、複数の当事者との連携が可能。彼は地下工程だからです。彼と協力できる。どんな代償を払うべきか。もし彼が協力者なら。彼も神の民の一人ですか？会議でも彼の姿があったことを忘れないでください。もし彼が牧師だったら。また誰ですか？リストから見ると空いている場所は修道士だけになった。こうして新たな可能性が生まれた。グリッドに侵入したもう一人の敵権限者はカルパである。彼女が演じているのは自陣者の一人ではない。連邦事務官のカルパとグリッドの支配者です。ゲソトスの口からは、ネット上の宇宙は現実世界のウイルスです。このウイルスは実の侍神がもたらした。グリッドの主は現実の主ではない。現実の神々。グリッドに入った後のカルパ。神として仕える者に命令を下す。主人公の監視もその一環です。これはなぜ要塞の列空に神の印があるのかを説明する。なぜ列空が支配された後も神の印なのか。列空隊の背後にいる主は現実の侍神である。神々の集会で、主の命令を待つこと。この命令は完璧な権威者を見つける手がかりです。自殺部隊がスマートシティに侵入した後、タワーを最初に閉じないでください。これは最初の疑問を説明する。なぜカルパは自殺部隊と行動しないのか。彼女はできないから。彼女は神の民の主です。この身分は光が見えない運命にある。彼女は神を利用した。断固として放棄する。私が知らなかった唯一のことは命令でした。僧侶は自殺部隊に言動を閉鎖するよう命じた。ピピンが抵抗しなければ、みんなの計画はファンタジーになる。マスターは全体の計画です。
最強の黒幕。バグの名前にふさわしい。もちろんその後ろは推測です。現在の証拠不足。しかしこの予想はグリッド版以来の混乱を説明することができます。ジェソトスが2回目のバックトラッキングをデータバックアップに置き換えた時、グリッドの世界は人間と人間の裏切り者の間のゲームです。ゲーム内の全ての場所は誰かが対応する必要があります。気絶した人はいますか？気絶は正しい。牧師はちょうど終わった。主人公は潜入捜査。その後神々は破壊された。自殺部隊は1人しかいない。主人公はスマートシティに行く。自殺部隊も全滅した。主人公が疑うように。これは全てうまくいっています。これが最大の不合理です。魂の塔シリーズへようこそ。風に乗って別の幻想を体験してください。